ません。このように予算を集中させた不利な立場に置かれたものについて、同法は次のように提起しています。アカデミックなもしくは経済的なハンディキャップがあるもので、かつ職業教育において彼らに成功を収めさせるためには特別な援助を必要とするものを意味する。ただし障害のものを除く。ここには低所得世帯の家族、移民、英語の運用能力の不自由なもの、中等教育からの中退者、中退する可能性のあるものが含まれる。この規定が明確に示しますように、社会の中で生きづらさ、あるいは経済的な困難さ、そういったものを抱える者に対して職業訓練を重点的に施し、彼らの生きる術を身につけさせよう、こういう方策が1984年のパーキンス1から読み取ることができます。このような方策は1990年のパーキンス法の2において大幅に転換されていきます。方法は高度技術社会において就労する上で必要なアカデミックな能力と職業技能的能力の双方を習得し得る教育プログラムの改善を主たる目的として成立し、同法による各州への連邦補助金は何よりもまず職業教育カリキュラムとアカデミックなカリキュラムの統合のために使用されなくてはならないと定められています。そしてこの流れは学校から職業への移行期解放、1994年ですね、が若年労働者層の4分の3を占める学士の学位を持たない者の多くが今日の職場が要求する諸技能に欠け、高校卒業資格を持たない者がマイノリティを中心に多く、中等後教育を経ない労働者の収入が低迷している。これらの事実認識に基づき制定された。このことを機に一層鮮明となり現行法へと引き継がれています。ここで合わせて注目しなくてはならないのは、現行法であるパーキンス法の4において職業教育という用語が一括してキャリア技術教育に変更されている点だと思います。従来は職業教育にはボケーショナルエデュケーションという言葉が当てられていました。しかしパーキンス法の4においてボケーショナルエデュケーションという言葉は一切使われず、キャリアアンドテクニカルエデュケーションという言葉に変更されています。この点について少し説明を加えたいと思います。本文をご覧ください。従来からアメリカでは職業教育が進学を希望しない者に対する二流の教育であるとみなされる傾向が強く、職業教育の関係者や研究者からはこのような捉え方に対する批判が出されてきました。すでに1990年代には職業教育という用語に凝着した願意の払拭を困難と判断した関係機関や研究者によってキャリア技術教育への呼称変更の動きが見られ、パーキンス法4における用語変更はこのような動向を連邦法として公に追認したものといえます。この点について詳しく脚注読で述べておきました。先行研究内に使われる用語の変更を見てもボケーショナルエデュケーションに変わった新たな呼称変更への試みという動向を見て取ることができます。本文に戻りましょう。さらに2012年の4月、連邦教育省がパーキンス法4の改正骨子案、アメリカの未来への投資、キャリア技術教育の転換に向けた青写真を発表しましたが、同省がその表題にキャリア技術教育という用語を採用したことからも新たな呼称の定着化を見て取ることができます。なお本骨子案ではキャリア技術教育とアカデミック
一生無理やん、二人が。なんか、何もできない。何もできないですね。これで一生無理やん。